暗闇の中、手のひらで光るのはホタル。幻想的に舞うその姿は夏の風物詩一つです。場所は三重県の中部に位置する大台町。6月から7月初旬にかけて、大自然の中ホタルを鑑賞できるホタルの里として親しまれているといいます。そんな場所で目覚まし8のカメラが見つけたのは、あちら山の中の木に文字が書かれています。道路を挟んだ敷地からでも文字を見ることができます。道路から確認できたのは、木に書かれている人の名前。なぜ木に人の名前が書かれているのでしょうか。その木の根元には、こちら遺骨の入った骨壺なんですが、遺骨は見える状態となっています。丸くくり抜かれた木に骨のようなものがむき出しの状態で置かれています。これらは火葬された人の遺骨で、合わせて12人がここに眠っているというのです。この異様な光景に地元住民は、やっぱり反対やよな。10人に聞いたら10人ともいやや、要はこの地域を汚しておるような感触。それで勝手に来て、勝手にやられてるもんで、ちょっとそこら辺で気に入らんっていう人が、だから多くと違うかなと思う。私もそうやけど。さらに町議会でも議題に取り上げられる事態に。墓地埋葬等に関する法律第4条に、埋葬または焼骨の埋蔵は墓地以外の区域で行ってはならないという規定がございますので、焼骨を埋蔵している事実を関係者に確認した時点から、墓地としての許可を受けていただくための申請書を提出するよう指導をしております。それで大杉地区の人が大変反対をしておると、飲料水に混ざるんじゃないかと、清流日本一の水にそれが雨降ったら流れるんじゃないかということを聞かせていただいて、今度は樹木へ名前を書いとるということですね。行政に基づいてしっかりと指導していきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いしたいと思います。去年、墓地としての届け出や許可がないと町議会でも取り上げられました。さらに今年に入っても、町民の人からメッセージをちょっとお預かりをさせていただいたんで、ちょっと読み上げさせていただきたいと思います。大杉谷は聖地であり、主権山伏の聖地であったと。ユネスコエコパークの町として、大杉谷はその核心地としては自然層は大反対ですというこのメモをいただいております。町長や町議のもとに住民から反対の声が届いているといいます。引き続き、申請書を提出していただくように、指導をしてまいりたいと思います。目覚まし8はこの山林を所有し管理している宗教法人の和尚に話を聞きました。森の墓、命の森は自然層ですと。うちは森林層って名前つけてたんやけど、自然層ですと。だから申請の必要はありませんと。和尚によると、およそ20年前、山林の樹木に名前を書き、その根元に遺骨を置いて供養するために県に申請をしようとしたそうです。しかし当時、三重県からは自然層にあたり申請の必要はないと回答があったため、墓地申請はしなかったといいます。要するに僕は森林層で県に相談したんやけど、自然層だからいいって言われたから、それなら県の方が間違ってましたと。じゃあなぜ間違ったかとね、
その説明があってしかるべきですね。私もまあ10年ほど前、和尚によると去年11月町から墓地埋葬法違反だと指摘されたといいますが、過去の三重県の対応についての説明はなかったそうです。なぜ県は申請の必要はないと言ったのか、当時の対応に憤りを感じているといいます。番組が三重県に確認すると、10年以上前のことで真偽を確認する資料が残されてないという回答が。さらに過去に同様の事例がないため判断が難しく、国に紹介するか調整中だといいます。和尚は今回のことについて、で大台町が正直議会で言ったことを訂正し、町長がそれからなぜその防埋法違反だと断定したか、その納得いく説明さえしてくれたら僕はもうそれでいいんです。裁判沙汰にするならうちはもう受けて立つと。山林に置かれた人の遺骨、なぜここまでこじれる事態となってしまったのでしょうか。さらに取材を進めるとその訳が明らかになりました。さて今回問題となっているのは、三重県大台町の山中にこのように、むき出しの状態で遺骨が散骨されているこの森林葬、こちらに関して今トラブルとなっています。例えばパックン、これなんか土の中埋まってるとかってよくあるじゃないですか、はい、こういう、お骨を野ざらしの状態、どう思いますか。アメリカでも大自然の中に散骨するということは、結構一般的ですね、望んでる方も多いし、海にしたりもするし、でも基本もう少し砕いてから、もう少し粉骨してから細かくしてから巻くこと多いんですよね。森林葬素敵なんですけど、近所迷惑とか近所の皆さんと揉めてるなら多分個人も穏やかに眠れないんじゃないかなと思うんですよね。確かに。まさにその近隣の方からもこんな声です。反対です。地域の人はみんな反対だと思うと、この散骨についての反対意見です。さらに先月の町議会では、住民から自然葬は大反対ですという声が届いたと、このように取り上げていました。ただ一方でこの散骨について、山を所有する宗教法人の代表、木来和尚は、当時およそ20年前、三重県の担当者にこれは埋葬ではなくて散骨に当たるので墓地としての申請はいらないんですと言われたと、このような主張です。ではどういった場合に申請が必要になってくるのかと言いますと、遺骨を埋める、埋葬して墓地を経営する場合は自治体に対して申請が必要になってくるということなんですね。ではもう少しこの散骨について詳しく見ていきたいと思いますけれども、例えば個人での散骨、こういったケースどうでしょうか。金子さん、海に散骨する場合、これ違法になるか違法ではないか、どちらだと思いますか。海洋散骨っていうことを言うくらいですから問題ないと思ってはいますが、はいはい、まさにお墓葬儀コンサルタントの吉川光子さんによりますと、海に散骨するというこの行為自体は違法ではないということなんですけれども、ただ配慮が必要になってくるということです、やはりこの散骨する場所であったり周辺の環境、このあたりに配慮が必要、配慮が怠ってしまうとトラブルになってしまう恐れがあるということです。では続いてパックンさん、自宅のお庭、私有地での散骨、こちらは違法か違法ではないか、どう思われますか。ほう、自治体によって条例があったりするかもしれないけど、多分国レベルでは基本的に大丈夫なんじゃないかなと思うんです、はい、この個人での自宅の庭に散骨するというこちらも違法ではないということなんですけれども、先ほどと同様に配慮が必要になってきます。ということはじゃあ、ここは持ち物はこの木来和尚の宗教法人がこの山を持っているから、法的には問題はない、法的にはこの散骨ということ自体は違法にはなってこないということなんですね。なるほど。ではこの散骨、定義どういったものなのかと言いますと、厚労省はガイドラインの中で、墓地埋葬法に基づき適法に火葬された後、その証骨を粉々粉状に砕いて陸地や水面に散布するなどの行為を、散骨と定義しているんですけれども、散骨事業者に対しては、散骨を行うにあたっては地域住民等に十分に配慮することと、このように明記されています。今回はこれ粉々には粉砕して
ないもんね。そうですね、うん、まあ、このあたり配慮が必要になってくるということですけれども、うん、まあ、先ほどもお伝えしたように埋葬の場合ですと自治体に対して申請が必要になってくるんですけれども、散骨になってくると、まあ、基本的には申請いらないわけなんです。あ、こういう状態でも申請いらないんだ、はいはい、ではこうした中で自治体などの見解どうなっているのか、大台町の担当者によりますと、現場を確認するとこれが散骨なのか埋葬なのか判断できておらず、現在三重県に確認中だということです。また厚労省の担当者は、あくまでも一般論として遺骨を埋めていなければ墓地埋葬法の規制には及ばないという見解です。金子さん、いかがでしょう、この問題。法的には問題なさそうですけれども、まあ、倫理的にといいますか、皆さんの気持ちを考えると、配慮というところになるのかもしれないですけど、まあ、なんか時代とともにその葬儀とか埋葬っていうのは、うん、いわゆるエンディング産業っていうのを非常に多様化してきている中で、うん、やっぱり墓地埋葬法って実は古い法律のままなんですよね、はい、だからやっぱりそこはブラッシュアップしていく時期にあるのかなというふうには感じますね。風間さん、まあ、お寺といいますと、やっぱりまあ皆さんの地元の皆さんにとってこう心の拠り所みたいなところってあるじゃないですか、はい、そういった存在であるまあそのお寺が今回こうやってまあ地元の方と埋葬された方の間にこう溝を作ってしまっている現状、どう思われます、うん、まあ、この類の問題って大体この自治体とそれから地域の住民と、あとまあ宗教法人の間のね、はい、まあ、三つどもえじゃないんですけれども、うん、まあ、なんかそういうそのトラブルに受け止められますけれども、うん、僕は思ったのは、今回 の、 まあ、事例にこの遺骨のご家族、はい、ご遺族の方たちの、うん、気持ちって一体どうなんだろうっていう、いや本当ですね、そういう観点は欠けてるよねって思って、うん、でもなんか今の状況からすると、なんかその死者を弔うとか、うん、あるいは亡くなった方を敬うとか、なんかそういう気持ちっていうのが全然伝わってこないんだけれども、うん、それでいいのかなっていうのを根本的に思ってしまいますけどね。あの斜面だとなかなかお参りもちょっと行きづらそうでもありますし、本当にあそこに埋葬されている方は地元の方なのか、はい、それともその、まあ、今回の森林葬ということを良いと思って、まあ、全然違う、まあ、都道府県他府県から来ている方なのか、はい、そこは分からないですけれども、なんかもうすでにやっぱ埋葬されている方がいらっしゃるわけですから、うん、そのご遺族の方とも含めて、気持ちよく、地域に受け入れられる形に、なんか、まあ、寺の方もね、はい、お寺の方も考えてほしいですよね、はい、そういうことは必要だと思いますね。そうですよね、そのあたり、まあ、自治体としての対応というのもどうなっていくのかというところがポイントになってくるかと思いますけれども、吉川さんによりますと、散骨に関する法律というのはないので、ガイドラインも強制力がありません。で、規制という部分では各自治体の条例で定めるしかないという見解でした。ただ例えば埼玉県秩父市、2008年に秩父市環境保全条例というものができまして、これによって散骨原則禁止となりました。ただ申請して許可が下りれば散骨可能、こういった、まあ、条例もできたということです。いや、でもこれ自分だったらどうしようとか考えちゃいますね。お墓っていう形があったら、なんか残った遺族にとって家族にとっては嬉しい場合もあれば、なちょっとこうやんなきゃいけない縛りになるかもしれないし、でもこうやって散骨して人に迷惑を考えるとなると、これ難しい問題ですよね。